感動しました。本当良かったです。泣きました。私もうずっと泣かないって決めてたんですけど、あれでもう涙腺が。思いが込み上げてくるね。最後に泣けてきたっていうか。すぐに VTR で見たらびっくりしましたね。